先日ですね、サーカス TC、トリポット、トリポットっていうのはサーカス TC 専用ですよね。うん、そうそう。それをですね、佐田さんのやつを撮らせてもらったんですが、今回はね、改造したと、いうことでちょっと見せていただきましょう。まず、パッとわかるのはこのスカートですよね。前回のやつと比べてだいぶ低いだろ、だいぶ下がってます。ちょっとあの前回の模様はですね、動画で見ていただくとして、ね、サーカスっていうかワンポールテントの良さは出るよね。良さは出ますよね。うん、まあもうワンポールじゃない。ワンポールじゃないけどね。スリーポールになってますけど。そうそう。すげえ。あった。まさかのそこのポールに。ここのポールに。ここのセンターポールに。このポールはなくせないですからね。これは無理だね。うん、でポールがちょっと5センチぐらい長いんじゃないかってことで。このスカートの部分が浮いてしまうような形になるみたいです。他の方のレビュー動画でもそういう感じになるっていう話だったのかな。ぴったりですもんね。そうそう、もうちょっと、もうちょっといけるかもしれないけどね。ああ。縁もだいぶ下がってるはずですね。下がってます、下がってます、ね、前回あの完璧に浮いてましたもんね。そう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 。で風が吹いたらこうなんか、そう、なんていうかね、中が見えるみたいな感じだったですもんね、うん、いい感じやろ、こっちぴったりですね。それでも、まあ、やっぱりちょっと台車傾きがあるけ、あ、この場所自体がね、場所自体にね、やったことといえばパイプカッターで8センチカット、3本ともですよね。3本ともで、このぐらいになるだけ、もう3センチぐらい切ったらええぐらいになるかもしれないけど、あんまり切ると今度はパイプカッターは、ダイソーとかでも売ってるじゃないですか。あるある、そういうのでも全然多分いけると思うよ。あ、そんなに厚いパイプじゃない。なるほど、中が空洞になってますもんね、パイプって。とりあえずパイプカッターがあればなんとかなると。あとテンションコードを引き抜くのにちょっと、あー、そっかだ、コードが入ってんのか、うん、鉄のワイヤーでこうやってるやつをこう縮めて取るかんと取れんから、ラジペンがいるかもしれない、ラジオペンチが。なるほど。まあ、あのやるときバリはちゃんと取らんと今度はパイプが入らんからね。うん、こっちが下の方が、これが下の側、うん、で第一関節があって、でこっち側を8センチ切った。なるほど。でこの中に映りにくいか、難しいかも、なんかあるんです ね。この引っ掛けちゃうよ、テンションコードが、あれをプライヤーで、長いプライヤーでつまんでピッて引っ張り出したら出るけ、そしたらこのカットしやすい。なるほど。カットした後、このカットした分ピッてやったら引き抜けれるけ。なるほど。こっちの方が抜きやすい。こっちより。なるほど。参考になるあれだけど。8センチですね。でまた、グッと押し込んだら入るけ。わかりました。そしたらこうまた元通りになる。すぐなると。ね、でも全然頑丈じゃなくなることはないですね。いやだってパイプのあれだよね、径が変わるわけじゃなし。そうですね。そのまま逆に短くなるから多分頑丈になるはずですよね。力にね、下に下がるからね、応力は下がるから。お、出た難しい言葉。テンションコードがないとやっぱりまずいんですよね。別になくてもつなげていけばいい。そんかりあのパッとやった時ストッと抜けて落ちる。ああ、それがめんどくさいんですよね。あのストッパーがないからとか、ね、そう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 。そっかそっか。まあそれでも良ければまあ切っちゃってもいいかも。まあフィールドアと一緒やね。あれも、まああれはボタンがあるけどもあるけど。そっかそっか、ボタンがないからその代わりにテンションコードでやってないと。やってるんですもんね。うん、あの抜けてポロリンと。なるほど。ポロリしちゃう、ね。ポロリしちゃう。ああ、お手用に。ラジオペンチでそのコード引っ張って抜いて、パイプカッターでこう8センチ切って、その縁を、鳴らすっていうか。ヤスリかなんかで鳴らして。ってことですか、ね、でまた、ショックコード戻してってことですね。 それでこんな感じでぴったりと収まると、まあやる気があればもうじゃあ10センチ切ってもいいかもしれないね。あ、こうしてみるとやっぱその元々のトリポット自体が長いね。ちょっと長いですよ ね。やっぱあの設計ミスって言っちゃあれですけど、なんかちょっと間違ってる気がします。なんであの長さで作ったんかっていうのがちょっと分からんけどね。このぐらいにしてくれた方が風対策にもなるし。なるほど。あとは、トリポットの立て方として前回は、全部立てた上でやってたんでしたっけ。そうそう、全部打って、四隅打って、で中で1本ずつ組み立てるっていう形取りよったけど、今ここに2本こうおるよね。これをあらかじめもうペグダウンして柱を向こうの柱だけ倒しちゃって、
で、マックかぶせて立ち上げれば簡単。なるほど。その間に向こうは全部外しちゃう簡単。でちなみにそれも、前回やった立て方あるじゃないですか。あれは本家のマニュアル通りにやったらってことですよね。そしたら力がめっちゃいるってことですよね。これをペグダウンしよって向こうを倒して膜をかぶせれば女性の力でもスッと上がるから。なるほど、うん、前回やった時にそのコメントとかでですね、やっぱ重たそうだし力がいりそうだからやめときますみたいなコメントが結構あったんですよ。それよりかはその立て方でやれば力は全然かかんない。だけここの柱をペグダウンしてここループを2箇所かけておくだけでここかけてないと多分風で煽られてまっすぐが、あそこの3箇所は抜いとった方がいいと。なるほど、まあ要はこの状態にするわけですね最初。そう、まあ当然この3箇所は外してかんと上がってこんから、で後ろの2箇所は止まってるってことですね。そうそう、あっちは固定してかんと逃げるけ。そうですね。でこの状態でやれば、おお力がいらない。そう、これが一番楽と思う。なるほど。だけどもうねペグを打っちゃって、だからグランドシードももうやっちゃえばいいってことですよね最初に。まあグランドシード引く人はね、あれでペグ全部規定のところを打って、そうかそうか、サーカスってどっちにしろ最初にペグ全部打っちゃうのか。そうそうそう。あ、そうかそうか。ただここをつけなければいい。あそこの向こうの2箇所だけループはかけちゃって。なるほど、ちょっと待ってくださいね。この2箇所。そうそう、この2箇所はかけておかんと。でこの2箇所に要はそのトリポットの足が入ってるってことですもんね。そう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 。まあトリポットの足もペグダウンしてからダメ。ああ、なるほどなるほど。逃げるからね。はいはいはい。これが一番楽と思う。なるほど。でさっきのやつだったら高さもそんな高くないですもんね。そう、折ってあるから。だってここが2本がグーッと上がってくるけすごい楽よ、ね、なるほどね、公式にはない一番楽なやり方、無理を中で組み立てて上げていくって。いやだって前回相当苦労してましたもんね、これはいけないよ、無理だな、ちょっとこれ立てるのに大変かもしれない。あ、ちょっと待って、よいしょ。疲れるだけよ。そうですよね。女性はこの方が、あ、そうですね。絶対こっちの方が組み立てやすいですね。男性も女性もこっちにするべきですね。設営で疲れてどうするのっていう。そうですね。まあでもビールがうまいっていう。まあそれはある、ね。夏なんか中に入ってこう柱立てるとか絶対無理でも暑いし。そうですよね。ぜひ参考に。まあ他の人が上げてるけ。あ、他の人はこういう立て方でやってるってことですか。上げてる人がおるね。なるほど、前回のね、動画ちょっとまた流そうと思うんですけど、こんなピタッと貼れてなかったっすよね。この膜が多分この辺におったはずなんでね。なんか変な形だったっすね。変な形っていうかパッツンパッツンで上に上がってね。ねえ、今までのサーカスの形じゃなかったんですよね。多分これ一本柱より差が低いんじゃないかな。ちなみに8センチっていうのはなんとなく8センチぐらいだろうなっていう。なんとなく。なるほど。そしたらうまいこと言ったと。5にしようか8にしようか悩んだんだけど8でよかった。ああ、でも8でよかったですねこれは、もう2センチいけるかもしれない。まあこの8センチだとこんなピタッと貼れるわけですね。このスカートが全然違いますもん、ほんと。こっちから見るとすごい傾いて見えるけどこっちから見るとそうでもない。まあまっすぐなところだったらもっと綺麗に貼れると思うけど、ね、なるほどなるほど、まあ自己責任、自己責任ですねこれはね、自己責任 でもうやってしまったらメーカーも保証してくれんし。そうですね、もしくは天幕デザインが8センチ短いやつを出してくれりゃいいんですけどね。いや出さんで、ね、絶対間違いなく出さん、ね、いやでも前回の俺絶対設計ミスだと思うんだけど、ちょっとあれは高すぎたね、ちょっとびっくりしたもん貼って、ね、多分テストしてるでしょうに ね膜によって違うってことはまずないと思うんだけど、ああなんか微妙に長さが違うとかってことですか。まああんまりないと思うんだけど、ね、いやそれは考えづらいですよね、まあそのね、サーカス自体もやっぱ人気があるテントだから、せっかくトリポットが出てみんないいなと思ったけど前回の動画でやっぱりやめたっていう人が多分結構いるから。で今手に入らんけどね。あ、そうなんですか。今売り切れる。あ、売り切れなんですか。そうそうそう。次は多分8センチ短いのが出ると思いますよ。いや、ないだろう。絶対ない、ね、ありえんと思う。まあね、これ天幕デザインの人がもし見てたとしたら8センチ短くすればこんな感じでぴったり収まりますよということですよ。怒られる、怒られる。あ、ちなみに強調しておくと、これ8センチ短くしましたけどパイプカッターで切って、
これやっちゃうとメーカー保証は受けられないと。で一番てっぺんに穴開けてるじゃん俺。ああそっかそっか、あれもダメやからね。そっかそっか、うん、なんで、まあ、完璧に自己責任で自己満足でやってくださいと。そうですね、まあ、壊れても自分のこと。そうですね、うん、この動画では一切責任持ちませんと。そうそうそう、 あくまで本当に自己責任。そうですね、これは本当自分が楽しみためだけにやったことやから、うん、そうですね、もっと快適になるようにこう DIY で何とかしようっていうことですよね、うんうん、まあ、参考にするかしないかはあなた次第。ということで、参考になったかどうか分かりませんが、もしですねトリポット購入しようかどうか迷ってるとか、前回の動画を見てねやっぱりやめたという人はですね8センチ短くすればなんとかなるということが分かりましたので、参考にしてみてください。それでは。